お前のアホさにちょっとな。なんだと。一つ教えといてやるよ。俺の能力は時間を止める程度の能力。時間が止まった空間では俺以外動くことはできない。その意味がわかるか？あれ。高橋、これで終わりにしてやる。スペルカード発動。時フルストップザワールド。はぁ、時フ。クロノスシート。時は動き始めた。